お前 MP だな。そうよ。今まで何人記憶を消した？騒ぐな。俺にはやるべきことがある。だから必ず逃げ延びてみせる。副隊長、ありがとうございます。もし私が倒れたらあなたが奴を撃ちなさい。49人よ。消すたびに数えているのか？覚えていたいから。記憶を消した人たちのことしっかり覚えておこうって思ったの。罪滅ぼしのつもりか？わからないけどそうしたいって思ったから。変わったやつだ。どうしたの？近寄るな。怪我してるの？かすり傷だ。血が出てる。少し休みましょう。ダメだ。でも行き倒れになれば捕まるわよ。なぜ逃げなかった？だって人質だから。変わったやつだ。何のためにあなたは逃げ延びようとしてるの？あの時も俺は山の中で隠れた。そしてあの女の子と出会ったんだ。その子も俺と同じで記憶をなくしていた。ただ一つ残っていたのは何者かに両親を殺され化け物にされてしまったおぞましい記憶だけだった。そしてその子の両親を殺したのはこの俺だったんだ。その女の子莉子ちゃんね。知っているのか？記憶を消した相手だから。俺はあの子から幸せを奪った。だから謝りたい。許されるとは思わない。ただもう一度だけ会ったあの子に。それがあなたのやるべきこと。私があなたを莉子ちゃんに会わせる。約束する。だから一度戻って。なぜだ？なぜ俺を恐れない？俺が過去に何をしたかお前も知っているはずだ。多分ちょっと前までの私なら信じなかったと思う。でも今はあなたの言葉が嘘じゃないってわかるの。大丈夫だ。凪。その子を離しなさい。違うんです。私。
木。すまない。なぜだ。僕はお前が憎い。でもお前の命を奪っても莉子はもう帰ってこない。投降しなさい。拒否するなら私が撃つ。待ってください。この人。離して。もういい。もういい。本当に変わった奴らだ。三沢さん。如月信也、そいつの役目は終わった。これからは俺が奴に代わってこの世界を闇に塗り込める。ダークメフィスト。こっちだ。先に行って。でもこの子を守るのよ。行きなさい。はい。ウルトラマン。どのみち貴様の命はじきに燃え尽きる。その光、俺が全て吸い取ってやる。
お前はもう変身できないはず。今だ。俺に構わず撃て。離せ。離せ。何をしている。それが光を得た。お前の役目だ。俺はただの操り人形だった。あの三沢という男も同じだ。奴に心の闇を利用されただけだ。闇の力を持つ奴に。闇の力、アンノンハンド。ああ、気をつけろ。奴はお前たちのすぐ近くにいる。なぜわざと撃たれようとしたの？あなたは昔私の目標だった。あなたの強さが私を支え、私はビーストと戦えた。でもあなたは闇の力に負けた。だから私はあなたを憎んだ。憎まなければビーストと戦えなかったから。なのに死んで罪を償うなんて、最後だけ人間らしい顔して、そんなの卑怯よ。罪を償うなら生きて、もう一度人間として。もう一度人間として。
列を作って目を伏せて歩くこの時代勝ち残るのはフルでタフな人らしい例えば僕が安心できる居場所どこにあるのでしょう赤く熱い鼓動張り裂けそうな胸を突き出しこんなどこで終わる僕じゃないってことを伝えたい赤く熱い鼓動それは自分だけしか聞こえない孤独その痛みさえ僕の鼓動を早くさせてくんだイースト振動市街地の真ん中に。ウルトラマンレン君か。じゃあデートしよう。ヒルト北米本部から査察官が入ります。終焉。地球の滅亡よ。ティルトの中に